momento. という報道があるがという質問したところ、これについて専門部国
務省は特定情報がないことを確認したとお話ししましたね。議員の話になった内容を私どもが確認して多様な情報資料を確認し国内を明らかにしたものであります。と答弁したと書いてあります。去年の同じ記事の中には、金融庁の統治省が金田の国家安全保障から署名委員会が北朝鮮内の核兵器がないことを確認したと書かれています。事実情報を含め複雑な過程を経て情報処理をしたものであり、情報は特定情報がないと自信を持って話せるほどに情報の機能を持っていると説明しています。つまり韓国の持っている人的情報、いわゆる信任とは明らかにすれば情報源が断られるから、結局はアメリカの情報を得たのではないかということです。しかしアメリカの政府は日本の韓国を信任するという重要な情報を発表することは知らなくて、そういうことは自分の情報が持たれているので、明らかにすればどの程度のことを行うのかが分かってしまい、それに対する対策を取りますから、全く明らかにしないか、あるいは動かして伝える、そういうものが必要です。すると政策としては金正恩が健在でいてもらいたい韓国政府が飛びつくような情報を流すということも考えられます。今回の情報としては新発表になった情報だというようです。あるいは重要ですね、基本になってもらいたい中国と現地でいることに主張してもらいたい米国の情報戦ということを確認しました。まあ、このことは大阪の人が今の橋本さんが一緒にそのようなありますから、この情報をあなたの人たちが思っていると思います。ただ、こっちで言うことは一生一つ前、日清戦争と日露戦争の時に当事者であるはずの朝鮮半島の政府が結局バイトエリアでしかなかったように、もしもそれが現地に変わってもすでにそうなりつつあるのかもしれないということであります。以上、金正恩の動向についてお伝えしました。中国感染者8,877人、死亡者4,600人。
めば感染者
そういうのを含めて全てであるというふうに書いてあります。ですから皆さんは韓国の日の韓国の国民として発信ある、そして本を読むということになります。ぜひとも安全のためにこの韓国へ行くことを考慮していただきたいと思います。でもちろん船に乗ってこなければいけないので危険はありますけれども、日本に来ていただければ皆さんの方向ということは可能です。特に落下機関を助けて一緒に来ていただくのであれば登っていくのは、その安全と、そしてこのような利益をつけて皆様を愛情することができると思います。今大変な状況ですけども、ぜひともご利用して参加にしてください。ちょっと先ほどの皆さん、非常に安全な皆さんの安全を守るために私たちも努力をしてまいります。以上、コロナウイルスの感染拡大に関するニュースをお伝えしました。この声をお届けします。今日は拉致被害者横田めぐみさんへのメッセージをお届けします。横田めぐみさんのお父さん横田武家さんとのお伝えして友達の場合一部の本県の情報学生の調査で開催された国際シンポジウムにおいて収録したものです。北朝鮮の工作員たちによって離島途中に日本の地から暴力的に圧されました。この問題がまだ解決されずに多くの被害者たちが北朝鮮で拘束され続けています。拉致された拉致被害者家族が高齢化し、残念ながら破壊されたケースもいくつもあるのかもしれません。我々の命が大切な拉致された拉致が大切なことが拉致した人たちがどれだけ残ったとか、その気持ちがどうも同じ思いです。北朝鮮の大体では基地一つの一環とは違う意思決定を下すことがいかに難しいことなのかを私たちは承知しています。しかしながら北朝鮮の金正恩委員長が最も多く発表される自民党問題を知る際に北朝鮮に明るい声を受けることは、そして日本の安全保障を受けることは、それまでの米朝との会談とのプロセスを見ても十分理解しているはずです。北朝鮮の委員長が基地一つが移送していた国民に肉の入ったスープを飲ませたいという意向を叶えたいならば、今こそあなた自身の勇気ある英断が求められています。勇気ある英断を断って人権問題を解決し、国際社会に一歩踏み出したリーダーであり、2500万人の北朝鮮国民の生活水準を劇的に改善させた尊敬されるリーダーとして名を残すのか、今この瞬間に決めてほしいと思います。私たちは絶対に拉致された家族を救い出すために諦めることはありません。戦い続けます。こちらは潮風です。この放送を船の上で聞いている皆さん、日本に船でやってくる場合、皆さんは当然危険を冒して日本を目指されるものと思います。無事願いが叶うようお祈りしております。皆さんが無事に日本で保護されるために、日本の近くに来たら次のことを守ってください。まず武器、麻薬などを持っていれば犯罪者として扱われます。皆さんの身辺が危険になります。北朝鮮を脱出するとき必要であったとしても、日本に着く前に全て海に捨ててください。皆さんから攻撃されない限り、日本の警察も海上保安庁も軍も皆さんを攻撃することはありません。警察官、海上保安官など上陸した場所にいる人の指示に必ず従ってください。日本では犯罪を犯さない限り皆さんは保護されます。
また拉致被害者など日本に関係のある人が乗っている場合はそれを伝えてください。拉致被害者の方々の情報をお持ちの方はそれを伝えてください。これは一度だけではなく警察にも海上保安庁にもあるいは近くに一般の人たちがいればそれらの方々にも繰り返し伝えてください。拉致被害者が乗っていればあるいは拉致被害者に関する情報があれば日本政府は皆さんに対してそれにふさわしい待遇をします。ショートルでは船で日本を目指す方々のためにも必ず情報を提供します。こちらは新風です。東京都の新風さんの朝鮮語、英語、中国語による出席者、拉致被害者のお名前の読み上げと日本語、中国語、英語による認識を解説です。拉致被害者の皆さんにはこれまで廃止してきたことをお詫び申し上げます。必ず助け出します。それ以外の方々も自由に日本に戻ることができるように努力しています。皆さんの情報を大韓国経由で日本に送れる可能性のある場合は東京中央郵便局支所箱1022号潮風宛てでお送りください。ただし言うまでもないことですが身辺の安全には十分にご注意願います。こちらは潮風です。東京から北朝鮮に渡る新会社の皆さん、朝鮮に渡って戻れなくなった皆さんへ放送を通じて呼びかけを行っています。この番組は日本の民間団体である特定失踪者問題調査会で政府の国際ご支援を受けお送りしています。こちらは潮風です。Thank you.